ったわね。今日は重大発表があるわ。時の海王神様、一体何があったんですか？落ち着いて聞いてね。なんと、ついに時々が卵を産んだのよ。卵ですか？そう、時々の卵よ。と？と？めでたいことじゃの。あの、時の海王神様、急ぎの用というのはこのことですか？そうよ、早速お祝いしなくちゃね。なんだ、俺はてっきり歴史の改変が発生したのかと。なんだとは何よ、分かってないわね。この宇宙、いえ、世界全体にとってスーパーハッピーなことなのよ。はあ、そうなんですか。そうか、お前には話しとらんかったの。時々は時間を司る鳥でな、この卵に詰まっておるのは宇宙の時間そのものじゃ。この卵が孵化したとき、新しい宇宙の歴史が始まるということじゃな。へえ、そんなすごい卵なんですか。さあ、パーティーの準備をしなくちゃ。私も手料理を振る舞うわよ。え？ちょっと待ってください。パーティーはまた今度にしませんか？もう新しいエプロンも買ってあるのよ。それは楽しみですけど、今日はあんまり食欲がなくて。そう？なら仕方ないわね。はあ、パーティーは全員揃ってからにしましょうか。あなたのパートナーもまだ帰ってきてないことだしね。そうですね、無事だといいんですが。ふん、全く電話の一つでもかけてくりゃいいのにの。ええ。これは歴史の改変。ご苦労様。かなりの量のキリが回収できてるわね。ターレスもスラッグもクーラもいい仕事をしてくれたわ。予測をはるかに超えたダメージエネルギーを持ち帰ることができたもの。確かに俺は以前よりもはるかにパワーアップした。だがなぜだ、この湧き上がってくる不安は。数字では測れない得体の知れない力、俺にはない。奴らのあの力の正体は何だ。この男もそうだ。捕まえるとき計測した値よりもずっと強かった。トアの改造によってあの時よりも今のこいつは確実に強くなっているはずだ。だがあの時のような怖さは今のこいつにはない。あの力の正体は。ミラ、いい頃合いよ。いよいよ例の計画を始めるわ。あなたたちも暴れたい頃でしょ。
いの相手はこの俺だ。とんでもない。こっちにも来てるみてえだ。俺たちが戦ってる場合じゃねえぞ。勝負はお預けだ。どうやら貴様は魔人ブーが気になって集中できないようだからな。いた。そうだな、みんなでやればきっと魔人ブーに勝てさ。さすがの貴様も油断に疲れてはしょうがない。俺が出してしまった魔人ブーは俺が勝たせて、貴様との決戦はそのまだ俺が生きていたのだ。みんな殺しちゃおう。その不細工。よし、ブロリーを倒せましたね。これで正しい歴史の流れに戻るはずです。ちょっと痛かったぞ。うやや、お前なんか嫌いだ。ブーが本来の歴史を強化されています。ここは強化に加勢してください。最後に心置きなくカカロットで戦うことができた。礼を言う。もういい。早くここから離れるんだ。急げ。パパ。トランクス、ブルマを、ママを大切にしろよ。え？お前は赤ん坊の頃から一度も抱いてやったことがなかったな。抱かせてくれ。なんだよパパ、やめてよ、恥ずかしいよ。元気でな、トランクス。二人を連れてできるだけ遠くへ離れてくれ。急いでな。頼んだぞピッコロ。貴様の片付け方が分かったぜ。やっとな。ん？あいつは初めて自分以外の者のために戦おうとしているな。俺の命を捨てた。貴様を倒す。二度と修復できないよう粉々に吹っ飛ばすことだ。さらばだ、ブルマ、トランクス、そしてカカロット。お疲れ様。今回も頑張ったわね。父さん。お前さんには辛い歴史じゃったかもしれんな。しかし、感傷に浸っとる暇はないぞ。まだ歴史の改変が完全に治ったわけでは。ちょっと。
なんじゃい。デリカシーがないわね。こういう時は少しの間そっとしとくもんでしょ。いえ、大丈夫ですよ。ありがとうございます。父さんは俺の誇りです。俺も落ち込んでなんかいられませんよ。ともかくお疲れ様でした。今は体を休めて、準備ができたら声をかけてください。